墓標に隠された過去。17地区のイダルムシにカングライドの編隊が向かっているそうです。何？第8戦隊はどうした？ C15 地区で敵と交戦中ですが、釘付けのようです。イダルモが。までの辛抱じゃ頑張れ。お待たせしました。それでは新しいコマンドベースを紹介いたします。前のコマンドベースよりは大きくなったのかな。武器もついてるぞ。陸地を走行することはあまり適しないので、キャタピラをやめて車輪に変えました。主要部にカノン砲4基を備えて攻撃能力を持たせました。もちろんミサイルも搭載してあります。潜水能力はどうなんですか？もちろん可能です。水深1000メートルまでは潜水できるよう設計されています。新コマンドベースを発表された意図は何ですか？市民の不安感を払拭するためです。コマンドベースは動く要塞です。PA 部隊ニコ師団、タルカス部隊、キャリバー部隊、ガゼット部隊、その他にもえりすぐりの精鋭が敵を叩くために乗り込みます。でも、まさかこれ一機で攻撃を食い止め、敵をやっつけられるとお考えではないでしょうね。そのつもりです。そのために機動力、すなわち自由に移動する能力を持たせたんです。我々を信じていただきたい。そう言いながら地球は危険なところまで追い詰められたんですよ。イデリアだって今度は攻撃力を強めてくるはずですよ。まだイデリア人と断定されたわけではありません。でもイデリア人なんでしょ？本当のところどうなんです。地球がイデリア人に征服されるなんてことはないんですよね。ともかくコマンドベースの最新装備の数々を見ていただきたい。そうすれば皆さんの心配もきっと解消します。高木大佐に案内してもらいますので、その目でゆっくりとご覧ください。いや、私の頭の中はコマンドベースを運用するスタッフのことでいっぱいでしてね。案内と技術的な説明はここにいる担当の者がやります。では私はここで。おい高木大佐。どうしたんだそれ。艦内連絡用のカートよ。格納庫までどっからでも30秒以内で行けるんだ。出撃時間が随分短縮できるわ。すげえな。マサトさんも早く使い方覚えなくっちゃね。おい俺の部屋どこだか知らないか。チェここかな。なんだこんな部屋で暮らせってのか。殺風景だな。なんだこれ。おっと、はあ、どれどれ。今日の東京は朝から雲一つなく晴れ渡り、午後からは気温がどんどん上昇し、各行楽地ではどこもお休みで。その分しっかりやれってことか。なんだ、お前と同じ部屋か。
マサト、居心地は抜群ですよ。ルームメイトに問題あるけど。この部屋、俺一人で使うわけにはいきませんか。なぜだ。余計なことに神経を使いたくないんですよ。チームワークの結束に日頃の共同生活は不可欠だ。単独行動は許さん。分かったな、スタンレー。マサトもだ、いいな。分かってますよ。よし、すぐ出発だ。二人とも準備してブリッジ上がっていろ。どこへ行くんですか。イデリア大陸だ。イデリア大陸。イデリア大陸の内部に潜むのはおそらくゼラーだ。カングライドはゼラーによって操られているに違いない。あいつを何とかしないとこの戦いは終わらん。いや、それどころか逆に地球は滅ぼされるかもしれない。そのためには一刻も早くイデリア大陸に上陸するしかない。操縦が簡単だから誰にでも乗れるんですって。へー、 55cc オートマチックか。後で乗ってみようっと。じゃ、後でね。うん、気をつけてね。アルバート、キャリバー隊隊長の感想はどうだ。毎日胃が痛むぐらい緊張してますよ。ヘンリー中佐、ガジェット隊も同じだよ。ジャクソン中佐ぐらいじゃないの、平気なのは。バカ言うなよ。俺だって毎日身が細る思いだよ。機関のチェック終わりました。さっきは悪かったな。どうもああいうのは苦手なんだ。私もですよ。マスコミってのはどうもね。困るな、高木大佐。少しは協力してくれなくては。やるべきことはやっているんだと知ってもらう必要もだね。高木大佐、最寄りのインターコムへどうぞ。高木だ、到着したか。今行く。誰が来たのかね。アロマです。彼女をどうするつもりだ。一緒に連れて行くんです。イデリアの女だぞ。彼女はきっと我々の役に立ってくれますよ。実は彼女に不思議な。不思議な。いや、別に。待ってください。よかったわ、アロマも一緒で。これだ。だって女は私一人なんだもん。おいおい、遊びに行くんじゃないんだぜ。これから敵の真っ只中行くんだぜ。分かってるわよ。私たちだって男に負けないくらいの働きするものね。そう、力を合わせてね。何をしておる。早く配備につかんか。はい。コマンドベースの一員になったつもりで頑張ってくれ。わかりました。発進の準備はいいか。各機関異常なし。異常なし。各セクションの積み込み作業は全て完了。会場は移動中の敵の部隊でいっぱいです。最短距離を取るのはちょっと難しいんじゃないですか。分かっている。ボブ、指示した航路設定を出してくれ。了解。一路南下する。そして迂回しながらイデリア大陸に接近するコースを。やはりあそこを通ることになる。機関始動。コマンドベース発進。は、発進。こちら管制塔、コマンドベース、リーグ OK です。了解。
これじゃ敵も襲ってこれないな。しばらくこの雲と一緒に移動すりゃいいや。いやよ、冗談じゃないわ。もういや。へえ、案外可愛いとこあんだな、ルイも。だって新コマンドベースは落雷ぐらいじゃビクともしないの。マサトさんだってビビってるじゃん。バカ言え。ビビったのとちょっとびっくりしたのとは意味が違うぜ。おい、どこ行くんだスタンレー。一息入れてくる。ここはうるさくてたまらん。勝手に持ち場を離れるなよ。警戒配備のランプはついてない。雑談している暇があるなら俺の分くらいフォローできるだろ。ケー、好きじゃないね、ああいうタイプ。雷の出迎えか。緊急着陸だ。艦内に指示を出せ。どうするんです。生存者がいるかもしれん。救護班を出すんだ。ボブ、左手の丘の向こうに小さな盆地がある。そこへ下ろせ。わかりました。どこ行くんです。付近の様子を見てくる。一緒に行きましょう。こっちが手薄になっては困る。何かあったら知らせてくれ。する気だ。大佐、ここは頼んだぜ。待って。勝手に持ち場を離れるなよ。ここに来たことあるのかしら。まるで道を知ってるみたいじゃない。ルイ、行くぜ。
誰のお墓かしら。さあな、向こうで待ってよ。どうした？三時の方向から敵の編隊が接近中です。ピクニックの連中に知らせてやれ。はい。なんか大佐にも思い出したくない過去がありそうね。ああ。どうしたの？コマンドベースからだ。マサト見て。3ブロックで戦闘、キャリバーとカングライドです。了解、発進しろ。くそ、ダメだ、間に合わない。手に持ち場を離れるからだ。チェMasato, 大変！大佐がいないの！大佐が！